皆さんこんにちは、シモンチャンネルです。最近僕の摂取カロリーだったり、マクロについての質問が多いので、この動画ではマクロ栄養素で摂取カロリーについてで実際に僕の例っていうのを、お話しします。よろしくお願いします。でまずマクロ栄養素とは何なのかっていうところで、三大栄養素 PFC ってよく言うんですけど、タンパク質、脂質、炭水化物のことを指します。で減量するにも増量するにもそれぞれの比率だったりどのぐらいのグラム数を取るのかっていうところを先に決めるっていうのがすごく効率的になってきます。でそれぞれの摂取量を決める前に、必ず覚えておいてほしいことがあります。でそれは、PFC1g あたりのそれぞれのカロリーです。 1g あたりプロテイン、タンパク質と炭水化物に関しては 4kcal で、脂質に関しては 9kcal あります。この数字だけぜひ皆さん覚えておいてください。コンビニとかでなんかわかんないですけど商品取ってこれを買おうとか、これの炭水化物とかはどれぐらい入ってるかなっていうのを見るときだったり、自分で食事とかを組んでいくときに、この数字覚えておいて絶対に損はないです。なのでここだけはまず覚えましょう。そしたら実際に減量のときの PFC のパターンっていうのを見ていきます。第1ステップで自分がどのぐらいのカロリーを、摂取するかっていうのを決めていくのが、減量のスタートなんですけど、例えば、視聴者の方で毎日今同じような食事をしている方っていうのもいらっしゃると思うんですね。そういう方々は、毎日のある程度の摂取カロリーっていうのは一緒なので、1日でもいいので、アプリか何かを使って今どのぐらいの摂取カロリーがあるのかっていうのを測っていただいて、で同じ固定した食事だったらそこから、夜でもいいですけど200、300キロカロリーどんどんちょっとずつ減らしていって減量できます。僕はどっちかというとそのパターンで、結構毎日同じものを大体食べているので減量するのはそんなに難しくないです。ちょっとの変化をつけて毎日維持するとアンダーカロリーが続いていくので、僕の場合ちょっとずつ体重が落ちます。で、それとは逆で全くその摂取カロリーが日によって違って、その何をしたらいいかアイデアがないっていう方に関しては、僕がおすすめするサイトでボディービルディング .com っていう英語のサイトになるんですけど、で全然そこも項目は簡単なので全然使えると思うんですけど、ご自身の身長体重で、その他データどんどん打ち込んでいって、増量するのか、減量するのかっていうところを、なりたい体ですね、打ち込んでいただければ、そのどのぐらいのカロリーを摂取するのかっていうのを知ることができます。で、あとはアクティブレベル、その自分が1日でどのぐらいアクティブで動く運動量があるかっていうのを選択していただければ、自分の摂取のカロリーがどのぐらいだと体重が増えるのか、どのぐらいだと減量になれるのかっていうのを知ることができるので、これすごいおすすめです。僕もこれ増量するときにちょっとどのぐらいが自分の基準なんだろうっていうので調べたりして、でそこから調整して実際に僕もやってました。で、ここでちょっと注意点です。一つ理解していただきたいのが、この計算機って完璧じゃないんですよね。その人の、この計算機はその人の体質に合ったカロリーとかは計算できないんですよ。みんな同じ体格とか同じそのアクティブレベルの方だったら同じ数字が出ます。ただ人によって、減量しやすい方もいれば体脂肪が落ちにくい人っていうのも絶対にいるので、そこだけは理解してください。で、ここの数字がスタート、で、そこから自分に合った数字、マクロ栄養素の比率っていうのを見つけていってください。体重が落ちなかったら変化をつけていって、で、もう自分で自分の数字は見つけるしかないです。ただは繰り返しになりますが、この数字が基準となります。で、僕の場合は、ここで出たところよりちょっと上乗せして数字を出して、今生活してます。具体的な数字で言うと、僕の場合今 P プロテインが270で、 C 炭水化物が220から300の間で、 F 脂質がなるべく抑えるで、大体平均して50ぐらい取ってるのかな、50から60ぐらい取ってるのかなっていう感じです。炭水化物量に関して僕は、カーボサイクルって言って、自分の運動量だったりその日の生活のスタイルとか感覚によって炭水化物量は変えてるので、ちょっと220から300っていう大幅な、摂取量になってます。で、ここは人によって細かく測る方もいらっしゃれば、
全然測らないで感覚でされるトップ選手も実際にいます。まあ、ちょっと前なんですけど、カネキンさんに僕インタビューさせていただいて、あの彼もトップ選手ですけど、彼は本当に細かく測るっていう風におっしゃってました。なんて言うだろうね、マクロか、いろんな選手の話してたんだけど、はいはい、マクロを数えると逆にストレスになって、はい、まあ、逆効果に染めれば、はい、僕みたいにもうカロリーマクロ数えないとストレスになる人もいるので、本当にその自分のスタイルに合えば、まあ、合う方を選んだ方がいいです。まあ、多分彼の場合その測らないとそれがストレスになってしまうっていうような、まあ、方選手です。でその他にも、まあ、僕の身の回りでも、まあ、フィジークとかでボディビルですごい結果を出している方で、実際にもう全然測らないで感覚で、あ、この分かんないですけどこの食事だったらこのぐらいの栄養素だなっていうのを本当に感覚でやられている方っていうのもたくさんいます。なので多分正解っていうのはないと思います。自分のそのやりやすいやり方、やりやすい体重が落ちていく数字っていうのを見つけていく、その、なんか冒険みたいな感じで自分に合った道をこう探していきながら、自分の正解を、追い求めていくのが、まあ、一番いい減量の方法だと思ってます。でちょっとまあ長くなりましたけど、説明は以上です。で、まずはまあ手順としてご自身の摂取カロリーっていうのを測って、で、まあ、さっきのアプリとかまあ、フィットネスパールとか自分の摂取カロリーとかを見つけていって、どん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 マクロっていうのを探していってください。で、これがまあ最後になるんですけど、注意点です。無理はしないでください。体重は、絶対に徐々に落としてください。僕はベストボディジャパン去年出たんですけど、その波があって結構体重が落ちてしまう月があったり、こうプラトーって言って落ちない時期が停滞期があったりして、こう食事とかもそれによってすごい変えちゃったりしていて、ちょっとそんなにうまくいってはなかったのかなって今になって反省してます。で、もう一つ大切なのが、まあ、ストレスにならないように続けるっていうのが大切です。本当に継続が力になります。続かないと意味がないので、まあ、すごいいい食事でも続かないとダメなので、まあ、いきなりそのすごいストリクトに食事を変えるっていうのが無理なら、まずは自分ができることを探す。で、一つずつで一食ずつでもいいと思います。食事を変えていくことで、まあ、今からよりいい方向に持っていければ体っていうのは変わってきます。いきなりそのパーフェクトじゃなくても、自分ができることをまず始めるっていうのが、まあ、減量の大切なことになってくるんじゃないかなっていうのが僕の考えです。以上、減量期のマクロ栄養素、まあ、カロリーについてで、ちょっと最後に注意点をお話ししました。この動画が少しでも役立ったらLikeの方ぜひお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。